はい、どうも、としこさんです。エレンドの元に戻るっていうか、オーリンの話ですね。オーリンのところでやっていきたい検証でございます。ほら、ここだ。物は壊すなよ。で、オーリンの部屋を調べるっていうやつですね。で、まあ、こう、オーリンの部屋を調べて、オーリンのとこに行くわけなんですけども、で、まあ、その発掘現場でオーリンを探すっていう場所にちょっと一応行ってみましょう。はい、ということで来ました。発掘現場に入る。で、まあ、このムービーに入って、オーリンとなんかがいるってなるわけなんですけど、ね、あのハゲはオーリンですね。これがお前の狙いか。解雇の機会にまた命を。あ、アロイ、邪道して、協力者だよ。お前は誰？はい、ということで、まあ、こういう状況になるわけなんだ。なんか、コラプターいるし、カルトの掘り手いるし、あそこに、オーリンがいるっていうね。まあ、これをぶっ倒していくわけなんだけど、すべて倒すってなってますし。で、何がやりたいかというと、一回戻しますね。はい、ということで、戻しました。エレンドの元に戻るってなっておるのを見てもらうとわかると思うんですけど、まだオーリンの部屋に入るところすら行ってないんですけど、その前にさっきの、発掘現場に行ったらどういう状態になっているのかっていうことと、そこに地雷とかいっぱい仕掛けておいて、またさっきみたいに王林の部屋行ってからそこに行くっていうことをしたら、地雷はどういう扱いになるのか、そういうことをやっていこうと思います。とりあえず王林の部屋に行ってないけど、頑張って走ってまたさっきのとこ行きます。あー、ここに人間がさっきいたんですけど、人間がいないですね。カルトの掘り手っぽいやつが、オーリンの部屋行ってからだと2人ぐらい歩いてたんですけど、歩いてない。で、ここですね。さ、これ発掘現場。ね、発掘現場の場所を僕は一回プレイしたので、本来知るべき、わかるはずないんですけど、分かってきたってことね。すると、誰もいないという状況が生まれるわけですね。じゃあ、なんかここら辺にね、地雷とかいっぱい置いてきましょう。ここに置こう。ここに置こうってね。こう置いてって、今まで通りオーリンの話を聞いて、ここに戻ってきたら地雷は消えちゃうのかなっていう、そういう検証です。にゃ、にゃ、うん。10、20。多分これで40から50個くらいですね。今あるやつを設置して。気持ち悪いな、やっぱ。あれ、さっき置いた地雷なくなっちゃった。なくなんのかな、ひょっとしたら。消えるかな、やっぱり。消える扱いですかね、これ。消えたらやだな、なんか泣いちゃうな、これ。まあいいか。じゃあとりあえず設置したっていうことで、一回帰りますね。なんかなくなるやつっぽくせえな。なんかなくなるんじゃねえかな、やっぱり。とりあえず設置はしたんで、なんか少なくなってねえか？お、たった大丈夫。待て。エレンド、手を貸し、シャドウか。あんた、あん、いいか、少しし、赤の、
はい、ということで発掘現場でオーリンを探すですね。はい、またオーリンのとこ戻ります。めんどくさいけど。はい、ということで2人組はやっぱ話すと出てくるみたいですね。ということで地雷どうなってっかな。どうせ消えてんのかな。地雷生えてっかな。はい、ここと、おっ、えっ、地雷あるぞ。地雷あるじゃん。お、地雷あるぞ。2個ある。あるぞ。マジか。よいしょ。ある。地雷ある。お、地雷あるぞ。光ってんじゃん。マジ？私を探してるんだ。何？発掘現場に入る？あっちにいた。あれ？お、なんかムービーが、俺飛ばしてないからムービーが本来あるはずなんですけど、ムービーが出ないですね。あまり地雷は活躍してませんが、あら、活躍してるか。お、なんか面白いじゃんこれ。え、なんかここだと変なおっさんから無線入ったりするんだけど、ムービーが俺飛ばしてないけど書き消された。ビヨーンってなったよ。強制カットだった。なんか発掘現場に、お、お、意外に地雷活躍してるしね。で、ちなみに発掘現場に入るっていうのはもう入ってるからね。だってなんか一気に、てかどこやねんここ。俺入り口っていうかあれだよね、俺あっちから入ってきたんだけどさ。そうだよね、そうだよ、俺こっち側からさ入ってきたのに、いきなり反対側に飛ばされたんだけど。あれ、俺あっちから来たんですよ。他にやることないのか。え、ごめんごめん、アロエないんすよ俺。え、マジでマジで、あっち側行ってみようか。あっちから本来入ってくる場所なんだって。え、でもなんか気づいたら俺こっち側いる。え、なんか時空を飛ばされたんですけど。何ですかこれ、キラヨシカゲの、あれあるよね、なんか時を飛ばしてしまう爆弾みたいな。バイザーバストだっけ。いや、わかんない。え、なんかそれっぽい感覚。いきなり飛ばされた。ついに俺はスタンド使いの能力まで地雷職人として何獲得したのか。地雷職人の能力に一つ時を飛ばす能力を付与されたってことですかね。ほらほら、俺あっちから来るんだよ本当は。え、なんで俺反対側行ったんだろう。しかも発掘現場に入るっていう、もしかしたらあっち行ったらムービー流れんのかな。おしまいだ。クエストだ。え、じゃあ、なんもなんねえか、とりあえず倒してみるね。ん、割と人間がいないですね。人間は地雷職人の餌になったみたいですね。意外に役立ってるし。俺まだいっぱい一回も攻撃してないけど、プラプター倒せそうじゃん。だって一体あったあった、爆弾だ。爆弾でしょこれ。よ、爆弾。
バグってるじゃん。全滅させたのに？全滅させたのに？王林喋らない？王林喋らない？で、ほら。え、なにこれ？バグったな、これ。バグったんだけど。あれ？いいの？どういうやつだっけ？え？バグってるよね？バグってる？殺さないとだね、これ。バグらせた、これ。でしょ？発掘現場に入ったもんだって。そうだよね。ミッション内容がおかしいもんだって。なに、オーリンこれ永遠に仲間になるのかな、ひょっとして。あ、ダメージ入る？倒さないとダメ？ね、これ。死んだ？砂塵が吹き止まない。ん？どうしたというのだね。ん？王林との会話が進まないね。やっぱムービーが消し飛ばされたのが原因でもう進めないですね。これをやるともうホライゾンゼロドーンがもう進みません。はい、ちなみにちゃんとやるとどうなるのかっていうと、こうしてここに来るとムービーが流れるんですよ、こんな感じで。でもさっきは爆弾が爆発しちゃったから、なんかムービー自体が消し飛ばされてしまって、あれ爆弾じゃないですよ。これがお前の狙いか。喋る爆弾、爆弾岩じゃないからね。爆弾岩じゃないからね、これ。役に立つ。立て。あ。無理か。これじゃみんな。で、発掘現場に入るっていうのは切れて、カルト団員とコラプターを全て倒すってなるのが普通なんですけど、さっきの状態だとならなかったですね。一応倒しましょうか、じゃあ。倒せるかな。あ、うん、かっこいい今の技で。オーリンと話すってなるんですよ、本当は。さっきなんなかったけど、お、爆弾だ。約束だ、全てを話そう。当然だ。オーリンってさ、今寝そべってたけど、どの瞬間にこの寝そべる瞬間になるのかっていう動画も何いたしましょう、じゃあ。命の。